はい、どうも皆さん、こんばんは、くんひろです。さあ、今日なんですけど、また冒頭いきなり喋らさせていただきます。で、今11月5日にまたね、声を入れてるんですけども、今から流す動画はロクサスと戦う前の動画です。これ何度も言う理由はですね、マールー社のコメント欄になぜグライドを使わないのかうんたらとか、まあいろいろ書いてあったんですよ。まあ要するにその方は冒頭スキップしてるのか分かんないんだけど、俺がファイナルフォームを取った後だと思ってて、だからまあ取ってないです。取ってないし、レベルも50段階。もうちょっとネタバレになっちゃうんだけど、先に見せます。みんなが多分今動画で見てるのは、この辺ですね。70とかの辺です。で、もう僕、83まで実は行ってまして、申し訳ない。ネタバレになってるけど、まあ説明しやすいようにね。で、みんなが今から見る動画についてはここです。52レベルぐらいのところです。なので、ラスボスが、まあここだね。多分。まあもう50、さっきから。まあもうちょっと、ここか。9だね。うん、だから、そういうこと。多分分かってる人は、うん、分かってる分かってる。そんなことどうでもいいよ。早く先やれよと。ボス行けようと思ってるけど、俺の説明がおざなりすぎて、伝えきれてなかった。だから、そこをぜひ理解してみてください。で、限りなく初見プレイに近いです。攻略サイトも一切見てない状態です。なので、もう自分なりの試行錯誤、もう本当に、自分が初めて戦った時の感覚で見ていただけたらなと思います。なので、もちろん、敵の攻撃を食らいますし、雑なプレイというか、なんていうのかな、必死なプレイです。要するに。なので、そこだけご了承いただけたらなと思います。では、ちなみに今回はですね、3キャラまとめてあります。別々にしてたんだけど、編集で、これはまあ、1キャラずつする必要ねえなと。もう時間も時間だし、全部まとめて。で、裏攻略に入ろうということでね、まとめました。どうも皆様、こんばんは、くんひろです。みんながこの動画を見ているということは、俺はキングダムハーツ2をクリアしたということでよろしいか。よろしいな。何が言いたいかってね、今、俺のステータスとか見てもらうとわかるんだけども、レベル50なんですよ。まあ、要するに、ラストダンジョン、存在しない世界に入る前で、今、録画してます。なので、もう日付が、10月25日というね、過去を遡っているんですけども、あまりにもぬるげにならないように、事前に倒しておこうかなと思ってね、録画しております。で、今回はビッグ戦。で、マールーシャ、名前覚えてね、13機構名前覚えてね、そいつらをこのレベル帯でね、殺してって物騒だな。まあ、退治していこうかなと思います。ちょっと待って。ビクセンだから、準備してなかった。サンダガとかをファイガとかにしといて、マグネーラ撃たないと思うから、まあ、サンダガに入れといて、うん、で、装備とかはこんな感じにしておきました。一応変えておきました。ヒドゥンドラゴンにして、スリーピングライオン、ここに入れてます。まあ、ヒドゥンドラゴンをメインに使っていって、もしかしたら、マスターフォームも使うかもしれないというね。で、パワーバンド、アクリシオス、ブリザガブレス。ここで、ブリザガのね、耐久を上げておいて、で、あとはアクセサリーはコズミック系、まあ、AP とか上がるやつにしてあります。よっしゃ、これでいくぜ。多分これでいけると思う。あと、アビリティ。アビリティもかなり厳選してあって、ファイアップとかを入れてます。まあ、要するに、相手の弱点をしっかりとついていって、立ち回っていこうかっていうね。もう完全にもう練り上げ、こいつのために練り上げた、構成にしてます。試合行きましょう。いや、楽しみだな。前回はレベル40ぐらいの時は結構負けちゃったけど、ボロ負けしちゃったけど。まあ、おそらく、レベル50で、今の俺の腕ならいけんじゃねえかなと。冷静に立ち回ろう。まず、盾を倒し、盾を破壊し、相手の、なんか下の、こうね、吸い上げてくるやつ。俺って空のデータを吸い上げてくるやつは、まあ、とりあえずは最初は無視しよう。で、まずは、効率減してくっから、三角連打。もしかしたらこれリフレクで弾けるのかもしれんけどね。で、下のやつはまだ大丈夫。ちょっと距離を取りたいな。ここだな。うわー、くっそ。早えな、生まれるのが。だから、相手リフレクで弾くっていうのもありだな、すぐに。くぅ!よし、離れた。いいぞ、いいぞ。オッケー、オッケー、オッケー。よし、よし、よし、よし。これでファイヤーは。おー!効く、効く、効く。だいぶ効くよ。あ、でも、普通に殴った方が強いか?あ、これ普通に殴った方が強いじゃん。ちょっと待って。もう俺のレベルが上がりすぎてんな、ちょっと。で、今んとこ今、2、3回コンボ入れたら、弾かれた感じはあるね。弾かれたというか、まあ、相手のターンになった感じはあるね。で、一旦これで抑えるか。あー、そうだね。ちょっと離れるのが遅かったな。うわ、緊張する。で、ダイヤモンドダストっぽいやつやってきたらこれ。よし、いいぞ。
よし、ザイブジーズ順調すぎる。これも避けていき、まあ、これリフレグで弾いてもいいかも。オッケー、ナイス、いいね。よーし、よしよし、いや、いいダメージ入ってる。これいけるぞ、マジで。やばい、あぶねえ。今ゲージが2本目だから、3本目ぐらいになってくるとすごい攻撃が頻繁になるから、そっから注意だ。まずい、やばい、うお、くそ、先に立てぶっ壊す。うーくー、やばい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 。よしよし、いいよいいよ。うわ、やばい、すぐに回復しやがった、あいつ。あー、やばい、吸い上げられてるな。ここにリグリグ、よし、いいぞ。で、からのファイガ3連発、いいダメージ。うぅ、これ余裕だな、さすがにこれ余裕だな。いや、まずい、あー、クソ遅かった。リフレグ打ったんだけどな、リフレが。しー、まずい、縦の回復が早くなってんな。まずいまずい、さすがにレベル3になってくるとこいつのやっぱ動き早いな。まずい、先にこいつやるか。3だとこと、うん、だいぶ暗い。やっぱプロトタイプ、プロトタイプじゃんや、なんだっけ、なんだっけ、このこいつのホーム、アンチホーム、アンチホームの時は結構防御力弱いから、こいつも弱く設定されてるかもしれんな。うわー、出やがった。まずいまずいまずい、これまずい、マジやばいマジやばいマジやばい。怖え。よし、よいよいよ、オッケーオッケーオッケー、いい、これいける、一回離れろ、一回離れろ離れろ離れろ。あ、あっちになってんな。いや、いけるいける。うー、よし、当たってる。まずいまずいまずい、やばい、レベル4とかになったらマジやばそうだな。まだ体験してねえから俺。しゃし、おお縦貫通していったぞ。エクスプロージョンがクソ強い。よっしゃ待って、エクスプロージョン強っ。いやー、でもちょっとレベル上げすぎてんな、これ。あんまりこの、なんつうの、負けそうっていう感じじゃないよね。これいけるんじゃねっていう匂いがプンプンしてたもん。救命の導き。失われた幻影、来た。来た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 。いやー、倒せたー。倒せたねー。いやー、相手のアブセントシルエットがレベル5になった時どうなるんだろう。アブセントシルエットね、なんだっけ、アンチホーム。ちょっとそれを見てみるか。まあ、どうせすぐ倒せるし、一回ロードして、それを見てみるか。しゃー、マックスになった。おぉ、あれ、そういうことか。俺のデータがマックスに取られたら、こいつが攻撃してくんのか。し、やべやべやべ、なにこれなにこれなにこれ。氷砂糖みたいなやつ。氷砂糖がいっぱい飛んできたよ。で、これってさ、データが5になったからから、うわ、強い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 、待って、動けない。あ、クソ強いクソ強い。え、で、なになに、おお、やばいやばいやばい、なになに、ちょっと待って、お前俺のデータ5取りまくってから強くなりすぎだろ。へえー、そういう感じになるんだ。アンチホームで攻撃してくるわけじゃなく、自分自身が強化されるってことか。へえー、面白いじゃん。これでこいつの技は全部見たのかな、俺は。え、そうであってほしいけど。あー、でもなんか技のレパートリーが増えてんね。ほら、3つになってるもん、下のなんかあの氷の刃みたいなやつが。これはまあ健在だったけど。へえ、アンチホームは出さないんだね。うわー、もう一回さっきの技やってくんねえかな。やってこねえか。おい、いや、やっぱエクスプロージョンクソ強えな、これ。いや、クソ強えもん。弱点とかもう関係ねえじゃん。やべ、よっしゃい。うまいね。まあいいか。
とりあえずは一旦クリアということで、な、やべえことになった。ちょっと待って、クソ楽しいことになってる。アンチホーム VS ビクセイムアンチホーム。何これ何これ何これ。あー切れちゃった。もうちょっとやりたかったのに。あーやられた。チキショレベル5になると結構強いんだな。しゃあ素材の方見てみるか。何が手に入ったんだろうな。多分レシピ解読で増えてる。おーやっぱりそうだ、フリーズプライド。へー、安らぎの結晶、安らぎの魔石、何も持ってねえじゃん俺。多分これあれだな、前作で言うその辺なんだろうな。うわ今回素材集めクソ大変そうじゃん。これ多分あれでしょ、ビクセンの持ってる盾がもらえるんじゃない。いらねえけど。あんま憧れてねえからいらねえけど、アクセルの武器欲しい。アクセルの武器なら欲しいけど、まあアクセルはね、アブセントシルトにないから多分取れないんだろうな。いやーいいんじゃんいいんじゃんいいじゃん、順調だね。よしこの調子でレクセウスとかその辺のやつもね、勝ってこようかと思います。聞こえてるみんな。どうもこんにちは、くんひろです。今日何回目の挨拶だって感じだけど、石田明さんの、このキャラクター、ゼクションなんですけど、動画がね、撮れてませんでした。すいません。本当にすいません。録画ボタンが押せてなくて、まあ、録画ができてなかった。で、動画自体は PS4 に保存されてたんで、まあそれを引っ張ってきて後付け実況っていう形でね、声を入れてます。まあこいつに関してはね、 HP がすげえ低いなと思ってて、でなんかこう本を巧みに操って、なんだろうこれを見て見て見て、ドナルドが入ってんだよね。でそれでね興奮してた覚えがあるわ。うん、でなんか多分現実なのかな。とりあえずこいつの本をまあぶっ壊しまくって戦いつつみたいな。うん、で特に苦戦はしませんでした。なんだろうな、こいつがどう強くなるのかっていうのは気になるんだけどね。で、グーフィーも入ると。で、俺がどういう実況してたかな、全然思い出せねえや、本当に。わー、グーフィーが本の中に入ってる、すげえ面白い。ドナルドが本になってる、すげえ面白いみたいな。完全にね、小学生になってましたね、俺ね。頭の中小学生でした。で、こっからだよね。これすごいびっくりした、でも。うわ、めっちゃ本あるやん、みたいな。何これ何これ何これみたいになってたわ。あー、懐かしい懐かしい。で、本をぶっ壊しまくってたのね。そうしたらなんか、デスペルだっけ出てきてね。そうそうそう。本体がどっかに紛れ込んでるのかな。あ、そう。あと、これも、なんだっけな。めくるめくるを押して言ってたのけど、なんかコマンドのとこにさ、薬草とか、解除とか、まあ、気合とかいろいろあるじゃん。これを押すことによって対応したこうアイテムが出てきたり、で解除系、まあ要は脱出系っていうのかな、うん、そういうのを押していくとまあ戻るんだなっていうのをこう一応考えてた。多分それで合ってると思う。いやーこいつが本当にどれぐらい強くなるのか本当楽しみで、うん、いやいい声だね、しかもね。もう石田明さんって呼んでるからね。ゼクシオン、これも3で出てくんのかな、気になるな。で、なんとなくだけど、体力の割合によって、この本の層の深さが変わってくるんじゃないかなと。で、これがね、未だにわかんなくて、なんかまぐれで、まぐれで今入っちゃったんだけど、これがね、いまいちわかんないんだよね。なんか本物を探せみたいな。左上のヒントに書いてあったと思うんだけど、3つとも同じにしか見えなくて。ああ、どういうことと思いながら、やってましたね。で、さらにもう、HP の減り方がこいつ結構えぐいから、多分ね、ランクというか、レベル上げすぎてましたね。おそらくもう、来た段階で勝てる設定にはなってんのかな、うまければ。うん。俺はなんだかんだ言ってラスボス前に挑んじゃったんで。そうそうそう、ここで外れるとなんかね、ピーナッツみたいに飛んでくんだよ、いっぱい。で、さらに殴ってるんだけど、まあ、もうそろそろ倒しちゃいます。もうそろそろ倒しちゃいます。なんか後付け実況だと、実況すごい難しいね。なんかもう言うことねえもん、俺。もう俺言うことなくなってきてるから、やばいよ。もう特にありません状態だけど。あ、さらに潜ったっけ。あ、赤く赤くないこれ、これ、これ、これ。こんなんあったっけ。うわうわ、やばい、意外と食らってんじゃん、俺。あ、意外と食らってたわ。あ、これはあれか。結構攻撃が激しいのかな。これ、あがききれんかったらどうなるんだろうな。本を見つけるのが遅れたら、意外と苦戦するかもしんないな、これから。
いやー、まあ無事に倒せましたけどね。よし、ということで、まあ後付け実況終わりたいんだけど、今からモーグリショップに行くかな。うん、多分モーグリショップに行って、どのアイテムがもらえるのか、作れるようになったのか見に行くと思います。レシピ、影の書物。あ、なるほどね。それでああいう名前なんだ。実はもうね、作ったんですよ。ネタバレすぎるぞって感じだけど。実はもう作りました。現時点では。これね、ジェイドアーカイブ。まあ、失われた幻影とか、追憶の結晶とかいるんだけど、意外とすぐできましたね。よし、ということで、次はレクセウスかな。レクセウスはね、そこそこ苦戦してたかな。それでは、見てみましょうか。これはね、実況つけてますからね。さあ、今日の動画はグーフィーのケツのドアップから始まりました。どうもこんにちは、クーギョルです。ということでですね、今日はレクセウス挑みたいと思います。まあ、なんとなくだけどレクセウスは、リフレクやってりゃ勝てんじゃねえかなって、まあ、毎回それ言ってんだけど、リフレクゲーだね、ほんとにね。まあ、カウンターということでタイミング、マルーシャみたいな感じで弾いてから、まあ、反撃みたいな感じだと思うんだけど、まあ、マルーシャよりは弱いっしょって勝手に思ってる。あ、ちなみに今ね、時系列的には、アクセルの武器を手に入れたとこです。そこからね、一旦こう帰ってきてっていう感じで やりました。さあ、こいつをどうするか。この時は食らわないんだよね。オッケーオッケーオッケー。まあ、楽勝かもな。あ、この時は食らうんじゃん。楽勝じゃね、そしたら。バカーン。あいやー、ダメージ全然食らわねえじゃん。あ、そういう感じか。いや、これ余裕かもな。よいしょ。あー、違うか。あ、やばい。くるくるくる。いくよ。せーの。せーの。ほい。オッケー。うわやべえ、覚醒モード入ってる。メガインパト。これで相手の、攻撃力が高ければ高いほどダメージが大きいと思うから。うん、いい感じだね。スイ。あー、いいじゃん、いいじゃん。これ倒せるよ、普通に殴ってたら。あ、やべえやべえ、くるくるくる。こん時はまずい。あー、くそ。待て待て。せーの、はい。オッケーオッケーオッケー。もう一丁。オッケーオッケーオッケー、いいね。いや、これ2回目とはいえかなり順調だぞ。ういしゅい。もう一コンボ入れる。もう一コンボ入れる。もう一回入れれないか。うい、危ねえ。これさ、待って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 。ワンチャンさ、これさ、ちょっと待って、ちょっと待って。消化、あ、まずい、まずい、まずい。ナイス、ドナルド。危ねえ。召喚で、やっぱ召喚が、召喚慣れてないから、召喚でスティッチ。で、MP 回復するだろ。で、その間にケアルとか、リフレク。を打ちまくってればワンチャン勝てるぞ、これ。じゃね？そうだよね。だってこいつリフレクとかかなり効くし。おい！どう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 。効くタイミングと効かないタイミングがあるのかな？オッケーオッケーオッケー、ほら。これは、これ攻略法だろ。ほらよ、雑魚が。うん、あ、待って待って。エクスプロー！ジョン打ちたい、ジョン打ちたい。おい！おい！おい！おらよ！出前一丁！もう一丁！もう一丁！もう一丁！あ、待て待て、この時は知らねえ、フィニッシュしないとやばい。またここはケアルがしといて、もしかしたらお花でいけるか。これは、いけんじゃない？どう？ダメか？フィニッシュ。無理かな？あー、無理だ！まずい！やべ、このなんかブオーってなってる時は効かねえのかもしんない、もしかしたら。うわー、しくったなー。そしたらまずいぞ。あぶねえ、やばい、ふっ、あぶねえこのあとどうやって避けんだよ。いや、やべえ、フィニッシュ入んねえ、マジか。攻撃力がどんどん上がってんな。もしかしたら攻撃力の上限が、上限に行かないと倒せないとかそういうのあるかもな。うん、食らわねえもんね。よし、来た、これいけるだろ。オッケー、そうかそうかそうか。やっぱ最後はフィニッシュはリフレクションじゃないや、やらなきゃいけないんだ、フィニッシュで。あー、難しかったね。でも
まあでもこいつは、序の口なレベルだよね。まあもしかしたらゼクションとこいつ一緒にしてるかもしんねえや。あまりにもね、二人が楽すぎて。力を超える力。もうなんだ。矛盾が生じてるぞ。もうそれパワーだよね。パワーオブパワー。よし、じゃあモーグリのとこで、ちょっと素材見てみっか。レシピ解読。これかな？センチュリオン。かな？もしかしたらあいつの武器をモチーフにした。でもあいつの武器って聞く、刀でしょ？刀っていうかなんかハンマーみたいな。ドンキ？ドンキだから、あ、でもドンキなら一応合うっちゃ合うか。まあ、作ってみないとわかんねえな。でね、アルテアウェポンやっぱあったんだよ。マジでこれもう、早く作りたいよな。うわ、めっちゃ楽しみなんだけど。で、オリハルコンがね、13個いるんだよ。間違いなく潤いの結晶を使わないと、これ賄えないでしょ。だよね。いやー、ということで、とりあえず13期間、アブセントシルエットは全て攻略したということで、いいのかな。うん。まあ、ちょっと、あれだね、マルーシャが強すぎた。他のキャラがね、若干拍子抜けというか、まあ、早い段階で挑めば別だったけど、現段階のレベル、50ぐらいだとやっぱ楽勝だな。うん。ということで、まあなんかまだまだアブセントシルエット序の口みたいな感じのコメントがあったので、その先の展開をね、期待しております。では、ストーリー今からやってきようと思います。いや、なんかめっちゃ楽しみなんだけど、めっちゃ不安なんだよね。まあいいや、雑談はいいや。ということで、次回もよろしくご視聴ありがとうございました。バイバイ。